皆さんこんにちは。ゴールデンウィーク入る前日の夕方に急遽ズームに呼び出して仕事を振ってくる行為というのは、実質休日に作業をやれと言葉にしていなくても圧をかけているのと同じではないのかと腑に落ちない投資家カモラレです。さて今回のテーマですけれども、サムネイルありますように、ゴールデンウィーク期間締めにお出しする動画は株式分析ではなく金投資ゴールドについてのお話、商品指標の一つですけれども、このゴールド投資の普遍的な特徴と今足元で起きている変化についてご紹介したいと思います。それを踏まえてですね、投資ポートフォリオに金を追加する効果、皆さん日々ポートフォリオの投資配分、割合について試行錯誤されていると思いますけれども、ゴールドを混ぜている方はどれくらいいらっしゃいますでしょうか。今はまだ投資対象に入れてないよという方にも分かりやすくどういった効果があるかをお話ししたいと思います。よろしければ今回も最後までお付き合いください。ちょうど先週 Yahoo ニュースのトップ記事にも現れていたこちらの内容。金の価格が過去最高を更新。円安で 1g9644 円とタイトル打たれていますけれども、基本的に金の価格というのは過去のチャートご覧いただいてもそこまで大きく目減りしない右肩上がり基調の資産ですけれども、こちらの記事で大事なのは金の価格が上がっていることに加えてですね、円安でというフレーズになっています。この記事の一番最後にもしれっと書いていますけれども、金価格は原油同様に国際的にドル建てが一般的と書いています。このあたり非常に足元の状況としては大事なテーマになってきますので、頭の片隅に置きながら動画ご覧いただければと思います。それではまず本日一つ目の題材、ゴールド投資の特徴として簡単にどのようなイメージでゴールドという投資商品を捉えればいいかご説明したいと思います。先ほど少し触れましたけれども、基本的には大きく目減りしない資産、非常に安全資産として皆さん捉えているかと思います。ですので、比較的リスクの高めな株式相場、こういったところが下落局面に入ったり大きく売られるタイミング、景気が見通し良くない時、そういった時には株式市場から資金が引き上げられて安全資産に向かうとよく言われますね。安全資産といえば他に代表的なものとして債券が挙げられます。特に国債ですね。日本が発行する国債はあまり投資妙味がないですけれども、例えば米国債であれば年限にもよりますけれども、年率 3-4% の金利収入を得ることができます。ただこの債券の価値、債券価格ですね。これ自体は金利の水準とは逆の動きをします。金利が下がるイコール債券の価格が上がる。この関係丸暗記すれば簡単なんですけれども、丸暗記自体が苦手な方は債券の人気が高まり需要が増える。つまり債券の価格が上がるときというのは、その債券についている固定金利、これをマーケットの中で取り合っている、高いお金を出してでも取りたいと思っている人が多いわけですので、高い金額を投資するということはその分利回りが下がるということですね。構造的には高配当株の株価が上がったら配当利回りが下がるのと同じです。今ご覧いただいているこちらの状況、すごく教科書的な状況ですけれども、株式相場が軟調な時、下がっている時には金利が下がっていて債券の価格が上がる。ですので債券に資金を回した方がいいよというような、株が下がったら債券が上がる安全資産としての債券の投資というのがごく一般的な教科書通りのシナリオですけれども、だったら株が下がっているタイミングで金に投資するまでもなく債券に投資すればいいんではないかと思うわけですけれども、基本的にはそのスタンスでいいと思いますが、足元で起きている状況というのは株が下がっていて、しかも金利が上がっている、そして同時に債券価格が下がっているということで、今の足元の状況を要約すれば教科書通りのシナリオとは言っていない。株式相場も軟調になれば債券も軟調になっている。同時にですね、落ち込んでいる。なぜかというと、アメリカの FRB、インフレ率を抑制するために株価の下落は無視してなりふり構わず金利を上げているからですね。こういった足元の状況では、リスク資産である株式の代わりに安全資産の債券を持つという状況がうまく機能しませんので、金投資というのが非常に効果的になってくる。需要が高まっているということですね。それでは安全資産で債券と金、どういった違いがあるか。金が値上がりする環境とはということで、今足元の状況が債券よりも金に投資妙味があるというお話しましたけれども、この両者の違いとして一番大きな特徴は金利収入。金、ゴールドの方は持っていても何もお金は発生しませんが、債券は定期的に金利が得られます。例えば今債券の名目金利、
5% のものがあるとすると、100円投資した時に1年後は金利5円得られますので、105円になっているという形ですね。これが名目金利 5% ということです。しかし皆さんもご存知の通り、今アメリカではとんでもないインフレ率が記録されている。インフレ率というのは物の値段が上がるということですので、例えば100円のパンがですね、1年後に120円になっているとすると、これは年率 20% のインフレということになります。そうするとですね、債券で100円投資して105円まで増やしたとしても、1年前に100円で買えてたパンはすでに120円になっているので、15円足りない、買えないわけですね。このような金融環境を、金利は金利でも実質金利といって、インフレ率を考慮するとですね、15円のマイナスということになりますので、債券を買うときには 5% の金利が得られる、やったーと思っても、実際1年後にはですね、15円も損しているという形、実質金利はマイナスです。このような環境下になると、金を持っていた方が資産の保全という意味では役に立つわけです。実質金利がマイナスになっている状況、これがいわゆる金が値上がりしやすい環境となります。債券から得られる金利収入というのが存在価値が薄まる。安全資産の中でも債券を買うよりも金利が得られなくても苦渋の決断として金に投資した方が理にかなっているよねという環境が今の足元の状況なわけですね。こちらは景気のサイクルで金が値上がりしやすい状況というのをお話ししていますけれども、中にはですね、金を長期的に積み立て投資されている方もいらっしゃるかと思います。その場合どういった観点を持てばいいかというと、真ん中のインフレ率ですね。基本的にはアメリカのインフレ率、長期で見てもリーマンショックの2008年、ここでマイナスになった以外は基本的にずっとインフレ率プラスで推移している。つまり物の値段は常に上がり続けているということなので、そのリスクヘッジの一環として投資資金の一部を金で積み立て投資するというのは理にかなっているわけです。それでは金、ゴールド投資が株式相場とどれくらい違った動きをしてくれるのか、相関を見てみますと、こちら過去3年の S&P500 との相関係数、どれくらい連動しているか、最大が1で全く逆の動きをしたらマイナス1、全然関係ない動きをしますねというのが0ですね。そうすると S&P500 と最も関係のない動きをしてくれるのが金 0.25 ということで、中ほどにはアメリカの30年債 0.47 と入っていますので、国債よりも無相関に近い動きをしてくれるということですね。また日時のデータをローリングした相関係数の期間別チャートをご覧いただきますと、局面ごとにご覧いただきますと、金の価格が基本的には右肩上がりになっている中で、株式相場も好調であれば相関はプラスの部分、青の領域になりますけれども、金が上がっている中で株式相場が難聴になる。ご覧いただいているような歴史的な各イベント、リスクが高まる局面で株式相場との相関がマイナスに転じる赤の領域ですね。このようにですね、株式相場が不安定になるところで相関が下がる。金は一緒には下がらないということでリスクヘッジに使えるということになります。それでは本日2つ目の題材としてゴールド投資をどのように使っていけばいいか、そしてどのような効果が得られるかということですけれども、簡単にですね、投資ポートフォリオ、資産別に割合を見たときに一般的によく言われるのが株式に 60%、債券に 40% 投資していると非常に効率的な運用ができる。効率的というのはリスク、資産の変動幅ですね。これとリターン、この見合いが最も割合にしたときに最大値になる。変動は抑えてリターンを大きく得られるといった割合ですね。このポートフォリオの割合の中に単純にですね、ゴールドを 25% 投入する。そして残った部分で株式と債券を64で割り振る。そうすると割合としてはご覧の通り、株式が 45%、債券が 30% となります。このように投資するとどのような効果が得られるか、グラフでご覧いただきますと、こちら。この曲線のグラフ見たことあるよという方も多くいらっしゃるかと思いますが、何を示しているか、縦軸が期待リターン、年間どれくらいの収益が得られそうかという数値ですね。一方で横軸に関しては、リスク、ボラティリティとも言いますけれども、日時でどれくらいブレ幅が大きいか。例えば同じリターン 10% を得ると仮定しても、そこに至るまでの日々の資産変動、毎日のようにプラスマイナス 20%、30% と動いて、結果最後 10% プラスに落ち着きましたというのと、毎日コツコツですね、1% ずつ上がっていって 10%
に達しましたというのでは、同じリターンでもリスクの大小に差があることで、投資効率という評価では天地の差が生まれるわけです。そしてこのリスクとリターンのグラフ、今申し上げた例えのように、リスクがより小さくて、リターンが大きく得られる方がいい。つまり、リスク分のリターンが大きくなるように投資したいということなので、このグラフの傾きというのが大きい方がいいということになります。言い換えれば、グラフ上で線を引いた時に傾きが最大となる直線が接するポイントの組み合わせがいいということになります。どういうことか実際に線を引いてみますと、例えばこちら、このプロットされている点というのは、それぞれの資産、株式、債券、ゴールド、この投資割合を少しずつ変えていった時に、それぞれの組み合わせで得られるリターンとリスクの結果ですね。ですので、この傾きが最大になる直線と接するところの組み合わせの比率、これがリスクとリターンを比率にしたときに最大になる最適なポートフォリオということです。一方でこちらのプロットされている点ですけれども、一直線にならずにカーブしていますね。そして 25% ゴールドに投資して残りを債券と株に割り振った時が、横軸のリスクという観点だけで見れば最も左側に位置する。この赤の三角形のポートフォリオの組み合わせが最小分散、最も小さい分散、ボラティリティということです。これはリスクからすると最も効果的なリターンを得ている最適のポイントではないんですけれども、多少のリターンは目をつむってもリスクを下げたい。日々の変動を抑えましょうというのがこちらの最小分散の考え方ですね。ですので期待リターン、株式相場が軟調な時というのは総じて数字は小さくなってきますので、最適ポートフォリオを狙うよりも多少のリターンに目をつむっても最小分散を取る方が、その目をつむる分のリターンというのは差が小さい。それよりはリスクを抑える方が優先ということになります。さて、ここまでご覧いただいたように、足元の投資環境とポートフォリオの組み合わせの理論、投資割合の一部をゴールドに回すことでリスクを抑制できるというお話でしたけれども、最後に注意点をまとめていきたいと思います。実はカモーラではあまりゴールド投資が以前は好きではありませんでした。なぜかというと、冒頭頭の片隅に置いていただいたドル建てというところが気に食わないからです。基本的にゴールドは原油と同じようにドル建てということはドルで評価される。つまり金の価格が上がるということは、言い換えればドルの価値が下がっているということになります。それだけならまだいいですけれども、我々日本人ですので円に換算した時にですね、ドルの価値が下がっているというのは、為替のマーケットで言い換えると円の価値が上がっているということが多いわけですね。一般的には金の価格が上がる時というのは安全資産に人気が集まる。今の足元の状況は違いますけれども、普遍的には円に買いが集まる時と同じですので、この関係がある限り、金に投資しても円建ての評価に換算した時にほとんどプラスマイナスゼロになる。日々値動きがない投資商品となってしまうわけですね。ただ今は金の価格が上がっている。そしてさらに円安になっていると、一番最初の Yahoo ニュースでタイトル出てましたけれども、この天秤の形がさらに右下に下がっているということなので、足元の状況は金に投資妙味があるということなんですね。ですので平時、普段においてはこのように金もしくはアメリカ市場に上場している金の ETF を買ってもドル建て以上にリスク変動幅というのがない投資商品になります。実際チャートをご覧いただきますと、こちら10年のアメリカ上場の ETF、同じ ETF の推移に対して白の線が米ドル建て、そしてオレンジが円換算ですけれども、ご覧いただいているように2013年から2019年までですね、青の枠で囲った部分、金の ETF、白線は米ドル建てだと多少値動きが見られますが、それをオレンジの円換算に直すとですね、よりプラスマイナスゼロのリターンのラインに沿う形でほとんど値動きが小さくなっている。これが先ほどの2つの天秤でお示しした状況ですね。そうすると投資商品として平時においては全然日々値動きもしないし、投資する意味があるのか、だったらキャッシュで置いてても一緒じゃないかと思うような投資対象なわけです。ただご覧いただいている右側の直近のところですね、2022年以降はアメリカの利上げが始まってから先ほどの2つの天秤が関係が変わってしまって円が最も下の位置に来たということで、円換算すると非常に投資妙味がある足元の状況になっているわけです。こちら3年間右側の部分だけ切り取りましたけれども、2022年以降ですね、同じ
ゴールド ETF に対して米ドル建てと円換算でこんなにも差が出ているというのが、純粋にですね、金の価格が上がっているからすごいというよりかは、為替のインパクトが大きいというのを認識いただくのが重要な注意点となります。ただですね、今、アメリカの利上げが続く中で、景気の先行きが不透明ということは、株式相場も難聴という状況、普遍的ではない足元の状況というのはしばらく続きそうですので、こちらのチャート、金の価格の推移と、今ご覧いただいたゴールド ETF の資金流出入、基本的には金の価格が上昇、下落するのに応じて、金の ETF に対する資金も入ったり出たりするわけですけれども、足元の状況で金の価格上がっている一方で、ETF にはまだ資金が流入していないと。そうするとこれからもう少しこの金の価格に追随するような形で金の ETF にもお金が流れてくるんではないかと、タイミング的には悪くないんではないかというふうに考えることもできるわけですね。長らく金投資、ゴールドについての普遍的なお話と今足元の状況をご紹介してきましたけれども、一応こちらのチャンネルは株をメインにやっていますので、先ほど申し上げたカモーラレと同じように金に投資するのはあんまり刺激、リスクが足りなくておもんないよという方はですね、金が上がっている状況で得をする株は何だろうかと考えたときに、金を掘っている会社ですね。金鉱株。これを買えば金投資よりもリターンを得ることができるんじゃないかと考えるわけですけれども、こちらの20年のチャートご覧いただいても、濃い青の線グラフはゴールド、金の価格、そして水色が金鉱会社の株、平均的なリターンですけれども、年率換算しても 6% と 2% ということで、だいぶ差があるわけですね。実際日本で唯一金を産出している鉱山を持つ住友金属鉱山ですけれども、過去5年の推移ご覧いただいても、青の住友金属鉱山は非常に値動き大きい、つまりリスク、刺激が黄色の線グラフの金よりは得られるわけですけれども、それに応じて大きくリターンが得られているというわけではないですね。平時であれば金鉱株と金の価格推移、変動幅の大小はあれど、トレンドとしては近しいものが見受けられます。ただ例えば2000年の3月コロナショックのタイミングで株式相場大きく崩れたところでも、金の価格はそこまで大きく下がっていない、底堅い推移を見せているというのが一つ特徴として挙げられるんではないでしょうか。このあたりはですね、安全に資産運用したいという方にはゴールド投資非常に魅力的な選択肢の一つかと思います。一方で普遍的な金投資に対する考え方、そして足元の状況が為替に応じてああいった冒頭の金の最高価格といったような煽る記事が出ているというのは、裏側しっかりとご認識いただいた上で投資判断を行ってくださればと思います。今回も最後までご覧いただきありがとうございました。また次回の動画でお会いしましょう。